花は違い、佐々木紀清は、平安時代末期から、鎌倉時代初期の佐々木一族の武将、鎌倉幕府御家人、佐々木秀吉の逸夫、出雲源氏の祖。少年は不傷だが、父秀吉が、平時元年の平治の乱で敗れ、欧州へと打ち延びる途中、相模国の渋谷主国に引き止められ、その庇護を受けて、渋谷主国の娘をめとって生まれたのが紀清とその、 弟元州である。乗り清は、その後青年するまで、渋谷層で過ごし、大墓景地下の娘をめとった。自称四年源頼朝が、伊豆で打倒兵士の兵を挙げると、イボ兄である佐田綱、佐ダツナ、ツネタカ、モリツらは、頼朝のもとに参陣したが、乗り清は、母方の祖父の渋谷主義国とともに、兵士法の大将で衆都である、大墓景地下のもとに参陣し、 8月23日の石橋さんの戦いでは、頼朝の敵方に加勢して戦った。その後、10月には、木瀬川の合戦で頼朝方に転じたが、則清が当初敵方であったため、頼朝から真に置かれず、一旦は兄も立名に身柄を預けられた。しかし間もなくこれは許され、大御所となった父秀吉に従って行動した。厳略元年。 兵士残党の反乱である三日、兵士の乱で、伊賀国の守護、大内恒義が敗れると、秀吉、乗木良は直ちに出陣、甲賀軍の軍勢で撃退したが、秀吉は流れ屋に当たり戦死した。文治五年の欧州合戦では兄森綱と共に従軍し、これにより後は、鎌倉幕府の有力御家人の一人となる。県営元年には将軍を出を司る武行となり、 将軍源、本、佐友の信頼が厚かったことが伺える。憲法元年の和田合戦では五を敬語し、結城友光と共に、大倉二陣を張っている。上級元年西門の城に部人。同年、あず鏡に五長土剣として登場する。上級三年の上級の乱の功により、出雲、沖領国の守護となり、彼国に下校し、下六元年、出雲守る。 安定元年を機上に部任される。出雲、沖市五色は、はじめ長男正義に、ついで次男の安清へと相続された。安清の子孫は、沖、出雲の各地に分布されて土着支援や市などの出雲原子となった。ありがとうございます。